JZX100 系のチェイサーを2台紹介します。買っていい車と買っちゃいけない車、結構ザラザラになっちゃう。自社で責任を持てるこっちの車の買い取り額だけ伝えます。はい、よし君こんにちは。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 ゴールデンウィーク明けて、はい、5月の今日は10日ですね。はい、早速やっていきましょう。お願いします。で、うちに関してはゴールデンウィークは一応カレンダー通り休み予定だったんですが、まあ結構予定なんだかんだ入って、買い取り販売撮影あとは他の仕事があったとか、なんか半分ぐらい稼働してたかなっていう感じでございます。はい、でですね、今日紹介するのは、はい、みんな大好きな JZX100 系の、チェイサーを2台紹介します。で、まだこれね入ってきたばっかりで、洗車も何もしてない状態、しかもゴールデンウィーク中に買ってて、ゴールデンウィーク中はずっと、雨ざらしになっちゃってた状態なんですけれども、はい、紹介させてもらえればと思うんですけど、はい、今日のコンセプトとしてはですね、はい、言い方悪いんですけど、放置車両だった車を復活された車、よく言うでしょ、オークション会場で今流行ってるから、スポーツカー流行ってるので、昔とか眠ってた車を復活させて、で販売に出してくる車屋さんも多いよねって話はよくしてると思います。はい、この2台に関しては、実はですねその2台です。その2台なんですよ。はい、なんですけれども、買っていい車と買っちゃいけない車、はい、同じそういう経緯があっても、これだけ違うんだっていうのを、はい、ちょっと知ってもらえればと思って、はい、今日動画にさせてもらおうと思います。はい、だから今日のコンセプトとしては、眠ってた車が復活されました、はい、復活して、今中古車市場に出てきましたと。はい、さあ、あなたはどっちを買いますか、どっちを買いたいですか、こういう車を買うときにどこに注意したらいいですかみたいなのがちょっとできればいいかなと思って、撮らせてもらえればと思います。はい、じゃあどっちからいこうかな。まずはじゃあこっちの車からいきましょうか。はい、はい、かっこいいでしょ。パッと見はパッと見はよし、パッと見これとこれだったらどっちが価値ありそう。左右黒ですか。黒、はい、なるほど。これダークグリーンです。あグリーンでした。はい、はい、パッと見こっちの方が価値があると。いや、なんとなく。なるほどね。はい、なぜそう思いますか。ついてるパーツとかそういうのが高いんじゃないかな。なるほどね、はい、了解でした。じゃあこっちから見てみましょうか。はい、ヨッシーが価値あるでしょうと思う、こちらの車からいきます。この車はですね平成11年式、はい、西暦でいうと1999年式のチェイサー、はい、で、後期型になりますね。はい、平成11年なので、はい、でグレードはですねツアラ S なんですよ。ツアラ S ってことはエンジンは NA。 そうなんですよ。はい、ツアラ S の、NA なんだけれども、はい、ターボエンジンに乗せ替えてある、そうエンジン乗せ替え車両なんですよ。はい、で、早速中見てもらって、シフトのところを見てもらうと、ミッションはこれマニュアルですよね。なってます。はい、マニュアルも乗せ替えなんですよ。ってなわけで、はい、この車はですね、もう一回戻すと1999年式、平成11年式後期モデルの、チェイサーツアラ S、はい、ツアラ S だから通常は NA エンジンなんだけれどもターボエンジンに乗せ替えてあります。はい、でかつ、通常はオートマモデルだったものを、マニュアルに乗せ替えてます。エンジンミッション乗せ替え車両なんですよ。ここまで OK ですね。はい、で、型式は100系のこのツアラー V とかと同じ JZX100 なんですよ。はい、だから型式は同じなんだけれども、エンジン乗せ替えてる、ミッション乗せ替えてる、一応そういう車になってます。はい、で走行距離が16万3600キロ、はい、っていう感じです。はい、で外装は一周くるっと回っていて、エアロはねちょっと割れてるのはあるけど、こんなのは簡単に直せるんで、はい、あれなんですけど、くるって回ってもらうとちょっとね洗車はしてないんであんまり綺麗じゃないんですけど、でも汚れはあるものの大きな傷はないですよね。なさそうです。ないですよね。はい、どうですか。綺麗じゃないですか。綺麗です。綺麗ですね。はい、と思うじゃないですか。はい、これカラーコード 6N9 だから、はい、純正で、ノーマルの状態でダークグリーンなんですけれども、はい、これ一回全周塗り直してるんですよ。全部同色、だから同色オールペイントって言ったらいいかな、はい、っていう感じの車なので、だから綺麗っていうのはあります。ここまで OK ですね。で
社外品に関しては、まあ、この社外のエアロ、あとワークのアルミ、あと KTS の車庫帳かな、はい、がついてあって、でエンジンルームもよいしょ、まあ、こんな感じで、まあ、インタークーラー、これブリッツだって、ブリッツだね、ブリッツのインタークーラーとか、トラストのラジエーター、エアクリとか、ここら辺一式入ってあります。まあ中ちょっとあんま綺麗じゃないけどね、はい、っていう感じなんで、まあ、パーツもしっかりついてるよね。そうですね。はい。という感じです。はい、パッと見いいよね。全然良さそうですけど。全然良さそう。はい、ね。どっちの方がいいんだろうね、こっちとね。まだわかんないです。まだわかんないね。今のところは。今のところ、まあ。外装塗り直しされて綺麗になってて、はい、つくものついてて、まあ、エンジンミッションちょっと載せ替えてあるけど、はい、もう全然いいよね。じゃあエンジンかけてみましょうか。はい、バックタービン音がいいですね。いい感じです。こんな感じです。はい、まあ内装もまあちょっとだけダッシュボード浮き出てるけど、内装はねほぼノーマルで比較的綺麗です。ここまで OK ですね。はい。はい、綺麗です。じゃあ早速ヨッシーはこっちの方が価値がないんじゃないかなっていう、こっち見てみますか。こっちのチェイサーは平成12年式2000年モデルなので、これよりも1年間新しいと。で同じく後期モデルです。はい、で、こっちはスアラー V の純正5速マニュアルじゃん。こっちの世界ね、はい、こっち純正ターボの純正、マニュアル、はい、走行距離は17万9400キロ、まあ、18万キロぐらいだね。はい、はい、っていう感じの車でございます。じゃあ外装をパッと見てもらって、はい、これも綺麗でしょ。これも綺麗です。これも綺麗だよね。はい。綺麗ですね。はい。という感じでございます。まあ内装に関しても、はい、まあ内装に関してもというか、まあ純正なんで。こっちの方はダッシュボードの浮きはあんまりないですかね。という感じでございます。じゃあエンジンかけてエンジンルーム見てみましょうか。はい、全然こんな感じです。ついてるもの、こっちもねほとんどブリッツだったかな。エアクリとかラジエーターとかインタークーラーとか、そこが全部組んであるような形で、はい、まあ、かなり綺麗じゃないかなと思います。はい、エンジンもまあ、まだエンジン温まってないからこんなもんにしましょう。どうですか、2台見比べていただいて。いや、まあどっちもいいと思うんですけど、はい、純正なんで白の方がもしかしたらこっちの方が良くなってきた。実は価値あるんじゃないかな。なるほど、はい、まあだから積んでるエンジン、まあ、ミッションも同じで、はい、燃式も走行距離もほとんど同じ2台のチェイサーで、両方ともさっき言ったように長らく眠ってた車が、復活された車、はい、で今中古車市場に出てる車になってます。はい、正確に言うとね、両方とも1年前ぐらいに、まあ、車検取って登録かけて、で1年半ぐらいか、1年半ぐらい乗って、はい、でうちに買い取りで入ってきた車になります。はい、ここまで OK ですね。はい、はい、で、先に言います。これどっちがダメっていうとね、ちょっと
そうなのよ。あんまりね車のことをねあんまダメって言いたくないんだよね。ダメって言いたくないんだけど、やっぱさみんなね愛情ある子たちですから、はい、そうじゃあどっちがいいかっていうとこっちの方がいい車なんですよ。そうなんですね。はい、よし正解、初めは不正解、後から正解、途中からそうかな。途中からこっちの方がいいんですよ。はい、まあいい方を見てもあれなので、いい方と比較して、まあ、良くない方ですね、はい、を見てみましょう。まずさっきも言ったようにエアロの傷なんかはぶっちゃけどうでもいいんですよ。治るんで、ここら辺なんかは。ただ注目してほしいのはさっき言ったようにこれ、同色で塗り直してるじゃないですか、はい、多分ね塗装もパッと見て分かると思うんだよね。全然くすんじゃってさ、分かる？なんとなくですけど、なかなかカメラだとちょっともしかしたら伝わりづらいのかもしれないけど、角度によってはなんかありますよね。ちょっとここら辺とか見てもらうと何ですかこれはい、こういうのありますよね。なんでこうなってるのかっていう。でこういうところも塗装の時のゴミなんですよこれ全部。でこの塗装の粗さで言ったら、まあ、缶スプレー塗装とまではもちろん言わないけどダメなんですよ。でこっち側も見てもらうとここら辺なんかは結構塗装分かりやすいんじゃないかな。結構ザラザラになっちゃってる、はい、たりとかですよね。はい、もっと細かく言うならば、ここら辺とかさ、こういうの、これマスキングの跡なんですよ、はい、ちゃんとマスキングできてないんですよね。ここら辺とかさ、ここら辺、はい、こういうのとかこういうのとかこういうのとかっていう感じ。さらに言うならこれもちょっと画像で伝わりづらいかな。フロントガラスリアガラス見てもらうと分かるんだ。もうフロントガラスもさこれワイパーの傷なんだけどさ、はい、分かる？反射してくすんで焼けちゃってるんだけどさ、ここら辺とかね、こう光をちょっと当てると、はい、とかもそうだし、リアガラスなんかも見ていただくと分かるかな。まあこれはね古い車比較的なっちゃうけどもうフィルムが焼けちゃってんだよね。そう、はい、という形です、はい、で、もう一回エンジンルームとエンジンちょっとかけるけど、はい、エンジンとミッションに関しても、はい、まあさっき乗せ替えって言ったじゃん、はい、まあ当然ながらこれ新品に乗せ替えはされてなくて、はい、結構やれてるのよ。まあやっぱこれも動画じゃ伝わるんだけど、やっぱ運転席座るとあからさまにそのもう振動とか、はい、ブレとかそういうのを普通に体で感じることができる。でそれはそのじゃあエンジンマウントじゃんミッションマウントじゃんっていうところもあるんだけど、であとまあここら辺とかオイル漏れ結構してたりとかしてて、はい、で一回入ってきてもう開けるとカムシャフトのところとかも、はい、もうスラッジめちゃめちゃ溜まっててっていう感じだったりとか、ミッションのところのまあシフトパネルのところもパカってちょっと開けて中とか見るとなんかボルト半分ぐらい止まってないところがあったりとか、はい、まあいかんせん、作りが雑なんですよね。中古パーツをまあ当然使ってるんだろうけれども、はい、中古のエンジン中古のミッションで、まあ、結構荒々に組んであるっていうところが、はい、見受けられた1台です。はい、はい、あんまさ言いたくねえんだよ悪口は。そうこれはこれでさいい車じゃんっていう感じなんですよ。だから初めこの車1台だけで動画を撮ろうとしてたんだけども、はい、そうすると結局ネガティブなところで終わっばっかりになっちゃうから、はい、そうするとちょっとねかわいそうだからさ、はい、あんまり嫌なんだけど、まあでもしょうがない。ちょっと注意喚起動画じゃないですけど、まあ細かく言うなら謎に塵が合ってないみたいなもうこっち指入んないからそっちが入るあ、そうですね。はい。っていうところがあったりします。はい、ここまで OK ですね。はい、ですごい極めつけな話をすると、はい、この車の車検証です。まあもちろん個人情報は全部伏せてありますけれども、はい、この車、はい、エンジンミッション乗せ替えてるって言ったじゃないですか。はい、でエンジンに関してはターボ付きもターボ付きじゃない車も、1JZ なんで同一型式になるんですよ。なのでまあいいっちゃいいというかなんだけれども、
ミッションに関しては、公認を取らないと車検取れないんですね。で、公認を取るとここに JZX100 回っていうのがよく改造車あるでしょ、回って、書いてますね、っていうのと、あとここに動力伝達装置、改造とかっていう風なのがついて、この2つがついて、マニュアルエンジンにミッションを乗せ替えて、で公認車検を取ってるっていうことになるんだけれども、この車それないですよね。ないですよね。っていうことはどういうことですか？公認を取っていない。公認を取っていないということですよね。ということはこの車、この車検来た時どうするって話なんですよ。そうですね。取れない。取れないと、そういう車ですっていう感じなんですよ。はい。パッと見綺麗なんだけれども、外装を塗り直してある。その塗り直しが全然丁寧に塗れてないっていうのが一つ、二つ目がやっぱエンジンミッション乗せ替えてあるんだけれども、結構疲れてるエンジンミッションをなんかそれなりに雑に組んである感がちょっと否めない。ミッションなんかも100系、ある人はありがちなんだけど、その一足入れてリバース入れたりさするときにさ、ギアが入りづらいとかっていうのもあるんだけど、これ結構ギア入んないんでっていうのがある、なんか微妙に塵もずれてるし、極めつけは公認取ってない、車検非公認車両みたいな感じになっちゃって、ガラスもちょっとやれちゃったりとかねっていう車でした。でそれに比べてこっちに関しても、外装はね一応部分で補修はかけてあるから、ほぼ一周塗ってあるって言っちゃってもいいかな、いいんだけれども、仕上がりはもう塗装のツヤ、ちょっと洗車してないからあんまり綺麗じゃないけどさ、横からツヤとかさ、そこら辺が全然違うんですよ。ね。でこっちとかも2台この左右を見比べてもらうと、カメラで映るのかな、映んないかな。こんな感じ。ツヤはなんか明らかにですよね。違います。でこっちは公認必要ないんで、エンジンミッション純正ですから。でじゃあもう一回エンジンルーム、こっちもちょっとエンジンかけるね。でもう一回こっちも改めてエンジンルーム比較してもらうと、オイル漏れとかこういう上のヘッドカバーのところとか、2台ともどっちも手入れてないからさ、入ってきた状態のままなんですけれども、ついてるパーツも、トラスト、アルミインテークパイピングセット、ここら辺ですかね、これがついてたりとか、クスコストラットタワーバー、ここら辺ですね、ついてたりとか、ブリッツのサクションキット、ブリッツレーシングラジエータータイプ ZS ラジエーターですね、とか、ブリッツインタークーラースタンダードエディション、これですね、とかもあれば、トラストエレメント色キットですねとかがついてたりしてます、そしてあとは LSD も入ってますね、カーツさんのね LSD も入ってますね、去年の9月には、25万かけて点検済みです、スロットルコンピューターだから、これよくあるチェックランプの点灯か、とかと、フロントパッドリアパッドとかも全部交換してありますね、点検もしてあるっていう感じでございます、見比べると全然綺麗でしょ。でさっきのじゃあ同じポイントで言うならば、こういうその際の部分とか別に変なマスキング跡とかもないしさ、ないし、もちろんネジ穴も当たり前だけど普通にシルバーのね、通常のネジ穴ですし、ガラスなんかに関してもこれどうかな、ちょっと中から覗いてもらうと、全然綺麗です。特段やれてる感じないでしょ。ね。内装もですね、ちょっとこだわりがあって、パワー FC のホルダーみたいなんだけれども、これ携帯置き場にしてて、で裏から配線してこれ充電できるように iPhone 充電できるようにできてたりとかっていうのもやってたり、ディスプレイオーディオも1年2年前ぐらいに入れてたりとかしてますし、マフラーに関してもこれ今この音じゃないですか。でここでバルブ閉めてやれば全然違う、っていうのをここにつけてあげたりとか、可変、可変だね、こうでしょ、
っていうのとか、ここら辺なんかも1年半前ぐらいに新品に交換してあります。こんな純正色ってこんな灰色なんだみたいな。そうですね。いつももっと緑っぽいもんね、はい。っていう感じでレーダーもついてるし、はい、いいですね。サンルーフまでついてますね。まあ当たり前ですけどちゃんと作動しますねって感じです。はい。でアルミホイールも、まあ、これも確か1年半前ぐらい、いわばこれ車検取るときにつけたんだったかな確か。はい、はい、ここだけねちょっとね、そう浮いてる。そうなんですよ。これねあれなのよ、チェイサー乗りの人、まあマックスもそうかな、ここにさちょうど袋になっててさ、はい、結構工具とか入れたりとかする人は、はい、中で工具が走ってる時暴れて、これその後なんだよね。だからあんまりトランクのこの左右の袋のところには工具とかガチャガチャ動くものはね入れちゃダメなんですよ。なるほど、うん、はい、っていう感じの車でした。はい、はい、どうですか、2台見比べていただいて。がぜんこっちでしょ。いやもう今こっちっていう感じですよね。はい、でじゃあこの車が、どうやって、まあ、市場に出てきて、要は前のお客さんが買った経緯を言うと、この車を売ってたお店は、どこかとは言わないんですけれども、はい、結構チェイサーとか100系を扱っている車屋さんです。はい、でそこでおそらくだよ、はい、眠ってたツアラ S のオートマ車をどっかから持ってきて、でそれで自社でエアロを組んでオールペンして、はい、エンジンミッション乗せ替えて、はい、で販売をした車という形です。はい、だからって言ったら言い方変だけど、まあ、販売ありきなところは若干見受けられるので、仕上がりが雑だったりとか、使っているパーツが荒かったりとか、はい、っていうのがあります。はい、まあ100歩譲ってそれいいとして、公認取ってないじゃん。で買ったお客さんこれ公認取ってると思って買ってっからね。あ、そうだった。そうだから、うちに査定来る時に公認取ってあるエンジンミッション乗せ替え車ですっていう形で査定に来てもらってる。で車検証見たら、あれお客さんこれ取ってなくないですかみたいなっていう感じだったんですよ。で、じゃあこの車公認取れないのかって言ったら、多分取れるのよ。そんな難しくないっていう言い方変だけど、はい、取ろうとすれば取れるのね。はい、何のミッションついてて何のペラシャついてるか見て、で、はい、バーって書類書いて、で陸運局行って、で、はい、手続きを踏めば公認は取れるんで、別にこの段階でもう積んでるわけじゃないんですよ、はい、俗に言う、はい、積んでる車じゃなくて全然まだまだ走る車なんだけれども、僕が言いたいのはさっき言ったようにでオールペンされてるのもあまり分かってなかったとか、やっぱこの車がどういう経緯の車なのかっていうのもあまり分かってなかったっていうところがあって、やっぱそれを分からないで買っちゃうのって良くないよねっていう話、良くないよねっていうか、ちょっともったいないよねっていう話、はい、今僕が言った説明、いや多分この車はそういう経緯でできてます。でオールペンされてる、ミッション乗せ替えされてるけどちょっと辛い感じかな、公認も取れてないよ、まあだからさっきと持ってくんだったらいいんじゃないみたいな、はい、でそこまで説明を受けた上で買うんであれば俺は全然ありだと思う、はい、なんだけれども、やっぱり買った時の知識、もらった情報、あとは自分が思い込んでる情報と実際の情報のこの乖離があるのは、はい、あまり良くないと思っていて、そうですね、はい、っていう感じなんですよ。ちょっとねお客さんにこうなんていうのかな、すごく伝え方が難しかったんだけど、しかも若い子だったからさ、はい、なんて言おうかなとか思ってて、まあでも事実は事実でね、はい、これは乗せ替えだからあれだよって話とかは一応させてもらって、はい、でお客さんはもうショップ名までもう言ってもらっちゃっていいんで YouTube とかでとかって言ってたけど、まあちょっとそれはしないんですけどねっていう感じの車でした。はい、だからこういう仕上がりになってると僕は思ってます。そんな前に買ったわけじゃない。ああ、それで言うとね、さっきの車検証のあれで見ればさ分かんないけど、この前のお客さん買ったのは、はい、令和4年去年の1月、1年3ヶ月4ヶ月前ぐらいで、ここ見てもらうと分かるんですよ。はい、今は車検証にこうね、前回前々回までの車検の距離が記載されるようになってて、メーター改ざんの防止の意味も兼ねて、はい、車検時の日付と走行距離が書いてある、はい、通常平成28年8月の次の車検は平成30年の8月だよね、はい、にもかかわらず令和4年1月になってるよね。っていうことはこの車は、少なくとも車検切れて乗ってたら話別なんだけど、はい、車検切れて乗ってないっていう前提であれば、この
時取った車検の終わりが平成30年なんだから、平成30年の8月から令和4年の1月ぐらいまでは動いてなかったってことなんですよ。でしょ、っていうとやっぱ3年ちょっとぐらい動いてなかったってことですよね。でしかもこれが車検が平成28年8月にこの距離で車検取ってそこから丸々2年間稼働してたかも分かんないじゃん、1年で終わっちゃってるかもしれないし、まあ、少なくとも3年から4年ぐらいは眠ってたツアラー S のオートマだったっていう形跡がある、で当然ながらマニュアルのエンジンとか乗せ替えの状態で乗ってるんであればもう回取ってないと車検取れないんでおかしな話なんで、っていうとこの車は買った時、少なくともこの車検取った時はオートマだったのではないか、もしくは裏技使って取れたってちょっと難しいもんな、っていう感じなんですよ。じゃあ次こっち、こっちも4年ぐらい眠ってた車をっていう感じかな、を、お客さんは買ったんですけれども、この車を乗ってた元オーナーさんはですね、トヨタのメカニックさんです。今トヨタのメカニックの人で今は営業の方に移ったのかな、っていう感じなんだけど、もともと整備が自分でできる人でしたと。で、買った経緯も、4年前ぐらいに買ったのかな、それもねとあるショップで買ったんだけど、2年間ぐらいかけて、コツコツ仕上げてった車で自分でもそこでパーツ持ってってくっつけたりとかして、仕上げて作っていった車なんですよ。だからオーナーさんが一番初めのスタートの段階でもう放置されてるっていうの分かってて、でそれを、新品パーツとかを自分で組んで、しかも組んだのが素人じゃなくてトヨタのメカニックの人でいろいろレストアして作った車なんですよ。だからさっき買ったパーツの説明書とかあるじゃん、あそこら辺はその時買ったパーツの説明書全部あって、で細かいそのさっきの、ドアのカバーとかさ、ああいうのもまだ新品で取れるやつは全部取って自分でくっつけたので、だからやっぱこのクオリティなんですよね。そういうことなんですね。でエンジンもミッションも全然調子いいしとてもいい車だからやっぱさっき言ったようにショップが作った、ショップって言ってもしかも販売目的で作った車と、トヨタメカニックの人が自家用で自分が乗る用で作った車、それはやっぱこんだけクオリティ差出るよねっていう納得です。納得でしょ、でちなみにこの車は、ドリフトもやろうかなっつってスピンターノブとかもあってやったんだけれども、結果仕事が忙しく、ドリフトも行くこともなく、でもちろんこれ以外にも車レクサス持ってるんで、この車はもう手放そうということで売ってもらったっていう、そういう経緯になります。どうですかよし、ここまで聞いて。全然最初の印象と変わりました。だいぶ変わっちゃうよね、そうなんだよね。だからやっぱり見た目じゃなくて結構見るポイントをちゃんと見て、納得感をあった上で買うのが、一番いいかなと僕は思いますので、チェックすべきはさっきみたいなところをチェックしてもらうといいんじゃないかなと思います。で放置されてた車が、安い形で復活されてでそれを買っても全然いいと思うんですよ、車は車なんで、手度悪いからダメだじゃなく自動車だからダメだじゃなくて状態をちゃんと分かって買うっていう意味では全然 OK だし、それが自分の用途に合ってればなおさら良くて、例えばだけれどもドリフト練習用で、でも100系が欲しいと、ってなってくるとあんまり高いの買ってもさ持っていけないじゃん、ぶつけちゃったら嫌じゃん。そうですね、だったらこういう方がいいよねってなるよね、ちょっとパッと見綺麗ですぐ遊べる方がいいよねっていう感じになるよね、でも街乗りベースでもうとにかく程度にこだわって長く乗りたいっていうんであればどっちがいいって言われたらこっちの方がいいし、でこれでもうそうは言っても18万キロだから、じゃあもっと距離少ない方がいいよねとかってなるし、人によって合う車が違うっていうだけの話なんで、車がいい車がダメじゃなくてどの車もその車に対してその人が合ってるか合ってないか、ここが多分重要だと思うんで、なんかそこを意識してもらえるといいんじゃないかなっていう、なんか講座みたいなねそんな動画になっちゃいましたけどっていう感じでございます。じゃあよし、一応そんな感じで、今日は、2台まとめて、紹介させてもらったんだけれども、じゃあよし恒例ご質問コーナーで何かあれば気になること。実際この2台で買い取りのその差額っていうのはどのぐらいになるのかっていう、なるほど、そうだね。買い取り額に関しては、同じ年式同じ距離、積んでるエンジン積んでるミッション同じ、なので同じになるわけはなくて、これだけクオリティが違うんで、倍値段が違います。倍違います。でかつ、この車に関しては、お店で販売する予定なんですよ。
はい、うちのお店ね、はい、ただこっちに関しては、はい、ごめんこれちょっとうちじゃ売れねえわさすがになんでもうオークション投げます、はい、いや直しゃ売れるよ、直しゃ売れるし公認取れば売れるけど、はい、残念ながらちょっとやってる時間があんまりないのと、はい、さっき言ったようにちょろっとしか見てないからさ、はい、もしかしたらもっと他のトラブル抱えてるかもしれないよね、リスクとして、はい、なんでちょっとこれはうちじゃ売らないんでオークションに投げちゃう予定なんですけれども、はい、値段差は倍になります、はい、で本来なら、売らない車の方の値段を買い取り値段を言いたいんですけれども、はい、ちょっとこっちはさっき言ったようにオークション出すってことは他の会社が買って他の会社が売るかもしれないんで、はい、出すとちょっとあんまりねその会社さんに弊害があると思うので、はい、自社で責任を持てるこっちの車の買い取り額だけ伝えます、はい、じゃあその買い取り額はなんと、はい、いくらだと思いますか平成12年式18万キロ、はい、ツアラー V 純正マニュアルです。120万円。120万円、はい、なるほど、ありがとうございます。226万何千円です。225万円とリサイクル料別と、あとさらに言うともう今年の分の自動車税も、うちで払っちゃうっていう感じで買いました。まあざっくりは230ぐらいかっていう感じで買ってしまいました。絶対高いですだからこれがうちのお店のホームページにさ、あと 2,3 週間すれば上がるじゃん、はい、でその時で売り値見てもらえれば、はい、うちの利益が分かるんで、どんぐらい儲かんないか見てもらえばいいっすよ、はい、ただやっぱ物がいいのと素性がはっきりしてるので、はい、今のところはすぐ手かかるところないから、はい、まあ安心して売れるっていうのがあるので、その値段で買い取りさせていただきました、はい、じゃあこっちに関してはそれの半分以下なので全然安くっていう感じです、はい、お、今日はよし見てオスプレイですね今日もまた横田基地の近くからお届けしましたじゃあこんなところですか。はい、はい、じゃあ最後まとめると 100K チェイサー2台買い取りました、はい、2台とも放置車両でした、はい、同じ放置車両でも販売店が販売目的で作った車、まあ、販売店だから販売目的で作るのは当たり前なんですけれども、はい、っていう車と、トヨタディーラーメカニックが自分が乗るようで、しっかりコツコツ2年間ぐらいかかったらしくて作った車の差をご紹介させてもらって、はい、でこっちに関しては注意喚起じゃないけれども、まあ、基本的には全部古い車だから見るときここら辺見るといいんじゃないのっていうのを伝えさせてもらって、はい、挙句の果てには買い取り値段まで行って終わりましょう。はい、はい、じゃあ本日今日はありがとうございました。ありがとうございました。また次回もご視聴よろしくお願いします。はい、今日ご紹介するのは RX7 小型タイプ R、 これは RE アメミヤの、ボンネットが入っていると、藤田エンジニアリングさんのバンパーが入っていると。